エスコン魂。こんにちは。最近万波選手が打席に入るとき、登場曲のあるフレーズがいらっしゃいませと言ってるように聞こえてしまうエスコン魂です。実際の登場シーンをどうぞ。どうでしょうか。さて今回ですが、5月13日から18日に行われましたニューエイジゲームズより販売開始となった気になるグッズをご紹介していきたいと思います。では早速どうぞ。まず一つ目はペンライトです。5月16日のライオンズ戦から販売が開始されました。こちら価格は3000円です。専用のケースも販売していました。14色のカラーが内蔵されていますので、お好きなシーンでお好きな色を使って応援することができます。ただ注意点なのですが、試合中は使用しないでくださいとのことでした。光がプレイ中の選手の目に入ってしまうとゲームの妨げになってしまいますので、試合中の使用は絶対にやめましょう。使用する機会は階の間にあるファイターズガールダンスや YMCA、 試合終了後のゲームの振り返りやヒーローインタビューなどで使うといいと思います。このペンライトを使用するには単4電池が必要なのですが、購入した時にすでに中に入っているので、購入してすぐ使うことができます。使い方は簡単で、真ん中のボタンどちらかを長押しするだけで点灯します。消灯する時も長押しです。右ボタンが順送り、左ボタンが逆送りになっているので、ボタンを押して自分の好みのカラーを探してみてください。これ使ってみたんですが、想像以上にいいです。光もしっかり発光していますし、色のバリエーションが多くて使っていて楽しいです。もちろんファイターズの応援で使うのですが、普段夜の散歩の時の明かりや花火大会、盆踊り、キャンプなどでも使えそうだなーって思いました。ファイターズの名前が入ったペンライトですが、選手のネーム入りペンライトもあるようなので、ぜひチェックしてみてください。球場内のグッズ売り場ほとんどで売っていました。あ、ちなみにシャケマルバージョンのペンライトもありましたよ。こちらも14種類光るようです。続いて2つ目はジンギスカンバリンです。こちらも5月16日から球場内のショップで販売がスタートしました。皆さんご存知のように、今年から4回裏にジンギスカンダンスが始まりまして、その際にファイターズガールが両手にジンギスカン型のタンバリンを持ってダンスをしているんですけれども、これがジンギスカンバリンというものなのです。実際のものは空気を入れて膨らませて使うバルーンのようなもので、中に鈴みたいなものが入っているので、振るとしっかり音が鳴ってタンバリンそっくりです。こちら1個1500円で販売されていました。早速買ってみたのですが、これ応援するんだったら2個あってもいいかもしれないです。ファイターズガールやフレップ、ポリーも持っていますが、両手に持って叩き合う感じのダンスになっているので、2個だと様になる感じがします。もちろん1個でも全然応援できると思います。そしてこちらなんですけども、空気を入れるのが結構難しかったです。空気入れるところは2つあるんですけれども、外側は入れやすいんですが、中の空気は本当に入れにくかったです。
もしかしたら私が不器用なだけかも。ジンギスカンダンスの際はこれを持って一緒に踊ると楽しいですよ。ぜひ皆さんもチェックしてみてください。ちなみにガールがつけてる羊耳は販売されるんでしょうか。なんかキツネダンスと同じような感じがするので販売されるんじゃないかなというふうに思っております。以上、ニューエイジゲームズより販売された私の気になるグッズのご紹介でした。ちなみに限定ユニット合わせて新庄監督の怒涛の顔まみれ T シャツも売っておりました。あれ、なんかアメリカのどっかでこんなの見たなと思いましたが、早速私も購入しちゃいました。これから暑くなってくるのでエスコンで着ようかなと思ってるんですが、ちょっと恥ずかしくてまだ迷ってます。皆さんもぜひチェックしてみてください。フリーサイズで3850円でした。それでは今日はこの辺で終わりたいと思います。あ、そういえば今日の動画から声をほぼ地声にしてみたのですが、お気づきでしょうか。とりあえず気分転換です。あまり好評じゃなかったら戻したいと思います。そんな感じで私はほぼ毎日エスコンやファイターズ関係の動画を投稿しております。まだチャンネル登録されていない方いらっしゃいましたら、ぜひ登録のほどよろしくお願いいたします。面白い、ためになる動画をバンバンお見せしていきたいと思いますので、今後ともどうぞよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。